こんにちは。ハイドロスインフォへようこそ。このビデオではサムスングのメディア音量制限をオンまたはオフにする方法をお見せします。S25 です。始めましょう。設定は設定内にあります。例えば、少しスクロールしてサウンドとバイブレーションをクリックします。ここで音量をクリックし、次に U 上の3つの U ショークのドットをご覧の通り、これはメディア音量オプションです。ここでメディア音量制限を有効、または無効にできます。有効にすると実際に設定できるようになります。カスタムに設定することができます。または当たり無効にすることもできます。このビデオが役に立ったと思ったら、ぜひいいねとチャンネル登録、お願いします。